3発入れと最後の攻撃だ。正真正銘最後の時間停止だ。これより静止時間9秒以内に型をつける。ザ・ワールド。1秒経過、2秒経過、3秒経過。ディオは時を止めたままなぜゆえか姿を消した。4秒経過。しかし丈太郎は考えるのをやめた。ディオが何を策していようと、ディオが静止した時の中で2秒間だけ動くことのできる丈太郎をどんな方法で攻撃してこようと、もらった2秒という時間だけスタープラチナをぶちかますだけだ。5秒経過。俺が思う確かなことは、ディオ、てめえの面を次見た瞬間、俺は多分プッツンするだろうということだけだぜ。6秒経過。キア、ガレ、ディオ。7秒経過。ロードローラーだ。